あの大変なことがあると森の中に入って強い心、優しい心になったんですよ。だから僕は森森森森、川川川川と、自然自然自然と、あの日本が立ち直るためにはお金投げて、お金いっぱい作って、それ投げて、それで日本が良くなるということは、ごめんなさい、私信じません。でも自然を本当に汗と愛情かけたら日本が素晴らしい国になる。そしてもう僕はこういう若者をね、頼りにします。な、頑張って。別に森の中の仕事しなくてもいいよ。でもその意識くらいあればね、あのもうスパッた男の子だったね。俺もそうだったよ。私1年で11回逮捕されたんです。あの喧嘩で。それは捕まえられた時だけですよね。喧嘩ばっかししたの。でも自然の中にいるとね、自然と喧嘩したって意味ないですよね。頑張ってね。はい。じゃあ最後にユージ一言、何か思ってることがあったら言ってもらってもいいですか。初戦からいろいろあって、すごい 人それぞれがどんな思いで窮地に立たされて、本性が出て醜い部分が出て、自分の家族が崩壊していく中で周りの人間は死んでいって、大切なものなんて海に流されて、その中でやっぱりそのままでいれるっていうのはやっぱり一番幸せなこと。例えばお腹いっぱいご飯食べれるとか、家族と笑顔で喋れるとか、どっか行ったりとか、こうやってミイクさんとか、お心の大きい人に支えてもらうとか、当たり前にありがとう、ちょっと悪いことした時はごめんねって、その普通の状態で入れることもやっぱり一番幸せなのかなと思って、何か気張って上っ面で生きてるよりもそっちで自分のままで行った方がよっぽどいいな。まして今は行きたい、何か失敗したりするかもしれないし、どんなこの先人間になるかも自分でも分かんないから、とりあえず今は頑張って行きたい。それはアファンがなかったら思ってなかったことです。ずっと見守っていきたいと思います。ありがとうございます。はい、そろそろお時間になりました。本当にまだまだ心の復興がものすごく重要です。そしてまだまだ求められていることです。で、私たちは本当にいい森さえあれば、アファの森が特別と言っていません。いい森さえあれば、必ず私たちの心が自分らしく、一人一人が自分らしい自分を取り戻せる場所になるんじゃないかなと思います。今日はそんな話をゆうじ君にしていただきました。ありがとうございます。もう一回拍手を。ありがとうございます。どうもありがとうございました。では、次は